デュランダルさんとキアナちゃん、確かに姉妹に見えるわね。天命本部は安定しています。作戦会議への出席はいつでも可能かと。はい、そちらも気をつけてください、テレサ主教。テレサ様はネゲントロピーの本部で作戦会議を開くおつもりですか？ええ、各方面から来る信号が戦海地上を通して暗号化されますから。皆さんはテスラ博士とアインシュタイン博士、それと長光さんの調査結果に基づき聖魂計画に攻め込み、ケビンと決着をつける作戦を立てるつもりです。それと人為的な枷を解くと同時に定められた終焉を乗り越える必要があります。つまり人類の命運を決める戦いなのですね。はい。アインシュタインたちとは違い、私たちはすでに世界の泡の中で一度経験しているなのです。ただそれが成功したとはとても言いづらいなのです。当時は敵をきちんと認識できていませんでした。だからこそ今回は異なる作戦の内容を組み合わせる必要があります。地球を奪還し、起源を探索し、終焉を超える、この3つが目標です。そのために各自並行した単独の作戦を考える必要があります。例えばケビンのように終焉を掌握できるまで聖魂計画を打ち砕いてはいけません。たとえそれが可能だとしてもです。戦略的に見れば確かにそうなのです。ただもし私たちが戦術的優位を確立できなければ、いくら戦略のために分析したところで机上の空論に過ぎないなのです。そのことについてですが、ある面白い現象に気づきました。天命、ネゲントロピー、それと火を追うが、強いて言えばヨルムンガンドでもありますが、三つの組織は三つの課題の具体的な解決法を見つけています。たとえ悲観主義者であるシュレーディンガー博士でも、会議が終わる頃には本当の意味で希望を見つけられるはずです。
今回の作戦会議が終わった後、俺たちはおそらく長く苦しい戦いを迎えることになるだろう。この場で聞くのは余計なことかもしれないが、キアナ、ライデン・メイ、テレサさん、分析の結果を待っている間に君たちはちゃんと休憩できただろうか。十分休めたわ。数時間しか寝ていないデュランダルと師匠に比べれば、私たちは結構余裕があるくらいよ。この時間を利用して刻印を感じ取る瞑想の訓練を行ってました。こうして見るとみんなの休憩方法ってすごく違ってるね。私はベッドでぐっすり寝たよ。二人は多分真似できないと思う。確かにそうだね。まあそれはいいとして、そろそろ約束の時間だ。ああ、デュランダル、リタ、長光、そちらの通信状況はどうだ？天命本部は異常なしよ。ブロニア、セイフレイヤの方も問題ないな。インちゃん、ゼーレ、それとブローニャも準備完了です。いつでも。ジークフリートさん、開演場の方に異常はないだろうか？ああ、スーサナがよく仕事をこなしてくれている。俺とリのお嬢ちゃんはいつでも出撃できるぜ。心得た。では早速作戦会議を始めるとしよう。今回の議題は3つだ。地球の奪還、起源の探索、および終焉の超越。長光、まずは天命が担当している地球の奪還の部分について説明してほしい。いいわ、ちょうど話したいところだったし。天命の当初作戦については皆さんも知っているかもしれないけど、数々の戦いを経て私たちは聖魂計画から天命とネゲントロピーの本部を守り抜き、セイフレイヤのような前線拠点を構えることができたわ。これから行う地球奪還計画はそういった当初の数を増やす作戦よ。聖魂計画を覆さず、しばらくの間地球の空間をより多く正常化させる。もちろんそうするには巨大なエネルギーが必要よ。天命も虚数の規則から使える資源を見つけ出さなければならない。でも幸いにも聖魂計画自体が重要な発想を与えてくれた。聖魂計画が終焉の力を利用し地球の周りの空間を丸ごとリセットしているなら、その使い方を十分学習すればある程度互角に渡り合うことができる。聖魂計画を学習？それだけじゃないわ。私たちはカスラナの聖魂計画からジークフリートさんを救出した上、その空間をケビンから切り離しテレサ司教の管轄にすることができた。この方法によって聖魂計画の他に反聖魂計画を立案する端点を得られたわ。知っての通り聖魂計画のもう一つの端点は月。その要となっているのが月からケビンへと移っていく終焉の力。それを直接模倣するなんて私たちには明らかに不可能だけど、ちょうどこちらにはさっき言ってたお手本がある。それって模倣だけじゃなくて聖魂計画まで利用するってこと？ええ、聖魂計画とは人類の夢が織りなす巨大な網よ。強大な聖魂覚醒者であればあるほどそれを作り出す能力も強くなるの。幸運なことに私たちには天元の者がいる。デュランダルさんの真実の血筋について皆さんはすでに知っているでしょ。実際彼女の中ではカスラナとシャニアテ、2種類の聖魂が覚醒している。もしテレサ司教が聖魂計画をコピーする礎を掌握したと言えるなら、デュランダルさんは聖魂計画をコピーする方法を提供してくれることになるわ。シャニアテの力で操り、
カスラナの力で収容すれば、聖魂計画そのものが虚数から力を吸収できる以上、彼女たちは聖魂計画のように空間のあり方をコントロールできる。その過程で必要になるのは戦艦一条や趣味消しなどの律者ではないものだけ。そうなればキアナも他に気をそらすことなく作成に専念できるわ。もちろん起源の探索と終焉の超越に比べて地球の奪還は一時しのぎの綱引きみたいなもの。でも地球の奪還は路線図が一番はっきりしている。実施の過程で他の作戦をサポートすることもできるわ。作戦の参加者についてだけど、さっき話した通りにドゥランダルさんとテレサ司教が必要になるわ。サポートは暫定でジークフリートさんとスーサナ、リタが率いる予備隊も支援できるわ。作戦開始ポイントは開演場だったわね。ええ、効率から見ればセーフレイヤーの方がより良い選択かもしれないけど、安全性の面も考慮して最終的には開演場を選んだの。それは開演場が外力の干渉を受けず自らの空間性質によって終焉による世界全体のリセットを逃れているからですか？その通りよ。だからこの後の試みが全て失敗しても、最低限開演場では過去の現実を保存できる。デュランダルさんがかつてあの世界の泡を定着させたようにね。とにかく地球の奪還についてはこれで全部よ。続いてはテスラ先輩にバトンを渡すわね。待ってくれ、起源の話を始める前にまずは終焉について話したいことがあるんだ。つまり第二次ムーンライトスローン計画のことでもある。つまり順番から考えると、起源と終焉には最初の仮説よりもはるかに深いつながりがあるみたいね。第一次ムーンライトスローン計画とは、崩壊エネルギーを一般エネルギーへ転換する装置を大量に製造し崩壊を無害化させる計画でしたね。そうだ、崩壊と文明が線形関係であれば本来は完全に問題を解決できる工業的なプランだった。しかしその後ネゲントロピーは気づいたんだ。終焉の律者は世界の外側にある存在で、その性質は他の律者たちとは全く違う。それは全文明のムーンライトスローンが失敗した原因でもある。超然と存在する相手を前にして時間不足、効率不足の問題は避けられない。だからこそ第二次計画は工業的解決プランではなくなり、とある特殊な行動へと変わった。特殊な行動？うん、前に支配の律者やオットーに使った手段みたいに敵の在り方を根本的に変える必要があるみたい。会議の準備をしてた時にアインシュタイン博士が教えてくれたの。つまりそれはキアナちゃんと深い関わりがある計画なのね。その通り。簡単に言えば僕たちはシーリンが第二次崩壊でやったことの真似をするんだ。昔セイ・フレイヤが露獲した無人戦艦のことは覚えてるわよね。あれは本来第二次ムーンライトスローン計画の起動装置だった。ただ想定外のことがいろいろあって、実際のところ私たちはキアナの問題は甘く見すぎてたわ。すごく長い時間が経っているのに空の律者の意識が以前を上回るほど活性化してたなんて、あの頃は誰も想像してなかったもんね。ああ、あれはキアナとセーフレイヤーにとっては災いになったが、それだけじゃない。ネゲントロピー側の律者の研究が行き詰まる要因にもなった。
だからこそ今になってようやくこの計画の内容を公開する準備ができたんだ。簡単に言えば、人為的に終焉の律者を作り出し、律者の力にムーンライトスローンシステムの役目を果たしてもらう。それが第二次ムーンライトスローン計画だ。人為的に作り出す？ああ、成婚計画のような間接的なやり方ではなく、我々の計画では人類自身で終焉の力を直接掌握するんだ。そんなこと可能なのかしら。かつてオットーは空の律者の力を掌握しようとしたわ。それだけでも数えきれないほどの問題が発生してた。ああ、だから俺はさっきこう言ったんだ。ネゲントロピー側の律者の研究が行き詰まる要因にもなったと。実は支配の律者を研究していくうちに、本当の意味で確実に実行できる技術ルートを見出すことができたんだ。ブローニャが経験したウカもそのことを裏付けている。ブローニャと支配の律者の状況ですか？正確に言えば、ベルトもブローニャも所持している断りの律者のコアは30万分の1に過ぎない。律者たちは何らかの極秘の方法を使って同一の対象とつながっているんだ。以前はその対象が虚数の木だと思い込んでいたが、実際は全く違っていた。もし超限数の概念で考えると、つまり地球上の崩壊を数え尽くしたところで最小の超限奇数内を徘徊しているに過ぎず、超限の上にある無限の虚数の木にはまだまだ及ばない。はあ、はいはい、そこまでにしなさい。こいつに続けて聞いたら超限数とは何かから説明し始めるから。とにかくケビンであれ、ウサギであれ、イニシエの楽園の英傑であれ、みんな眉という概念を口にしていたわね。ある日それは空から落ちてきた。地上の人々は仰ぎ見、星空を目にする。つまり、いつどこからか現れた異物が地球の命運を定め、律者の降臨を操ったの。それはバルブみたいに虚数の抹消から崩壊関連の全てを掌握しているのよ。話を戻すわ。ボサ頭が言ってた律者たちは何らかの極秘の方法を使って同一の対象とつながっているって話なんだけど、明らかにその対象は終焉の眉でしょうね。成婚計画は眉に対して何らかの操作を行うことで終焉の力を盗み取るっていう結果を得ているはずよ。いわゆる火盗みのプロメテウスみたいなもの。そこで支配の律者について考えてみると、つまり私が言いたいのは、なぜそんな律者が存在できるのか。すると一つの答えが浮かんでくる。終焉の眉こそが唯一の虚数特異点であり、唯一の律者コア。異なる次元の眉の投影がそれぞれ違った律者の権能を現実世界に顕現させてるの。つまり全ての律者は終焉の影に過ぎないと言いたいの？世界の泡と固有世界みたいに。ええ、律者が誕生するたびに崩壊が現実を抱擁してると思っていいでしょうね。もしかしたらお互い違いすぎた次元に存在してるから、その抱擁は間違いだらけになっているのかもしれないわ。だからこそ終焉の律者は時間の権能を与えられたのよ。試行錯誤することで抱擁の正しい答えを見つけ出す。宇宙の中では人類も一種のモルモットに過ぎないなんて悲しくなるわね。
でもモルモットにもたまには実験室から逃れられるチャンスが訪れる。今の私たちにとって人為的に終焉の律者を作り出すこととは、つまり支配の律者の権能を真似して終焉の力を人類の管轄下に置くこと。人類が受動的に環境に適応するんじゃなくて、環境を改造し、それに人類が応じるの。ということは、ブローニャたちの中から終焉の権能を奪い取り、自ら終焉の律者になる誰かを選ぶ必要があるということですね。理論上はそうなる。ただもっと正確に言えば、支配の律者以外にももう一つ似たケースがあるんだ。もしかしてシーリンのことですか？ああ、第二次崩壊の中でシーリンは一度、断り、空、雷、風、死、炎、計6つの権能を所有していた。権能を使う時の効率は極めて低いが、着目すべきところは、それほど多くの律者の権能を有しようと人格には何の影響も見当たらなかったことだ。でもたとえ誰かが律者の権能を全て有しようと、彼女が終焉の律者であるかどうかについては全く別よね。ああ、人為的に作り出すことと生まれつきには大きな違いがあるが、実際全く同じである必要もない。人の脳とパソコン、人体と玉鋼、律者と精魂覚醒者、チューリングテストがもたらしてくれた啓示のように、最終的に同じ結果へとたどり着くことができれば、過程における些細な違いは重要ではない。結局のところ、聖魂計画自体も長光の提案も、異なる角度から終焉をシミュレーションし、特定の目的のために役立たせようとしているだけだ。比べてみれば、長光のプランは確かに根本的な解決策にはならない。聖魂計画も人間の普遍的な倫理に反している。起源を語る前にまずは終焉について話した理由だが、それはどれほどの代価を支払うつもりでいるのかという疑問にあるんだ。起源がもたらした謎の援助は一旦さておき、ムーンライトスローンの前提条件に基づくと、どんな方法を使ってでも全ての律者コアを一人の身の内に集める必要がある。事実を言えば、そのリスクは融合戦士手術並みかそれを上回るかもしれない。でも私たちが願ったように、起源の律者が今の局面を打破するための近道を残してくれたのだとしたら、レイ、ことがうまくいけば私たちは本当の意味で大団円を迎えられることができるの。そうだったのね。キアナちゃん、さっきからあまり意見を口にしていないけど、会議が始まる前から知っていたの？うん、でも一人で決められることじゃないし、私は一人一人が幸せと思える明日をメイ先輩やみんなと一緒に努力して作り上げたいの。一人一人となるとキアナちゃんと私も含まれるのよね。うん、だからメイ先輩は私とメイ先輩自身のことを信じてくれるよね。そんな風に言われたら一緒に試すしかないじゃない。でもそうなると、つまり起源の探索も地球の奪還と同じように具体的な作戦ができていることになるわよね。
ええ、そうよ。地球の奪還と同じく、私たちは聖魂計画を利用して、ビーコンを正しく使う方法を見つける必要がある。具体的に言えば、つまり、率直に言うと、私たちの作戦は他の作戦の前提条件になります。あちらの作戦の進捗と聖魂計画自体の複雑な性質から見れば、私たちは余裕で勝利することができる、あるいは終わりのない持久戦を迎えることになるでしょう。だから作戦隊、予備隊、後方守備隊に分けたんだな。あら、留守番が不満なの？まさか。いい年して作戦隊なんかに組み込まれる方がよっぽど同情したくなるだろ。やっぱりあんたの口からまともな言葉は出てこないのね。ユランダル、どこかの中年親父なんて相手にしない方がいいわよ。それもジークフリートさんなりのユーモアなのかもしれません。お話し中すみません。テレサ様、デュランダル様、ベルトさんから特別通信が入りました。どうやら地球奪還の行動がそろそろ始まるようね。セイフレイヤではメイさんが準備を整え、聖魂計画の案の目次をこちらが攪乱するのを待っています。まあ聖魂計画がこちらの動きに反応を見せなくても、彼女たちは自らの力で起源の探索のきっかけを作り出すでしょう。ええ、でもベルトを待たせるのも悪いし、スーサナ、通信をつないで。了解しました。テレサさん、そちらの状況は？聖フレイヤ側の準備はすでに整った。開演場も準備できたわよ。わかった。ではネゲントロピーと天命の臨時名手として、聖魂計画を超え崩壊を終わらせる3ステップ作戦を正式に始めることを宣言しよう。我々は地球の奪還と起源の探索を同時にクリアすることで、終焉の超越の具体的な方法を決める。各位、作業を開始してくれ。遠隔操作しているの？はい、どうやら長光さんが最初の空間の隙間を作ってくれたみたいです。巨数の造物を撃破して隙間をこちら側の力へと引き寄せましょう。今していることは聖魂計画の血抜きのようなものですから。
の数が減ってるわね。どうやらそろそろタイミングが近づいてきたようです。巨樹の残骸、やはり、つまりこいつが必要とするタイミングなのね。はい、奴を倒せば陣地を構築する絶好のチャンスを手に入れられます。やっはっはっ。やっはっはっ。初めて黒煙白火を使ってシャニアテの力を引き出し、聖魂空間が作り出した障害を排除したのはつい最近のことですが、聖魂計画を作り出したのは同じくシャニアテの人間だからでしょうか。実際の効果を見る限り、戦火一条をそのまま使用するよりも調子がいいようです。よかったわねえ。戦火一条は外部から私たちの力を導き、影響範囲をなるべく拡大させていくのよね。はい、地球の奪還の過程は必ず長くなりますが、千里の道も一歩からと言いますし、月から徒歩で地球に戻ってくるのと比べたらそう難しくはないでしょう。さすがはあなたね。それじゃ早速始めましょう。はい。天元の力を持って私は聖剣と同じ役目を果たす。世界を操り、それを何時カスラナの聖魂空間の継承者へと定着させる。黒煙白火よ、鍵となり聖魂の真なる力に導きを与え。我は地獄へと馳せる黒、我は天より来訪せし白。創生前に生まれ隠滅後を生きる。我は天地を反転させ秩序を人生に返す。創生の鍵、黒煙白火、第二計画出力、聖章逆流、超限解放。世界が征服されていきます。汝を殺さぬ者は汝を強くする。確かにそうだな。
逆に言うと、どんなに複雑で精密な技巧でも、プログラミングさえ可能になれば、思考不要な本能になります。状況はどう？ブロニャお姉ちゃん。今までの監視と同じです。成婚計画の組織は、デュランダルさんによって剥離され続けてますが、メインネットワークには何の変化もありません。つまり今はまだ中をハッキングして起源のビーコンを使うタイミングじゃないってことよね。ええ、委員長たちは、ブローニャちゃんが成婚計画のメインネットワークを監視してから、空間を再規格化している怪物たちがセーフレイヤーに現れるようになったの。私たちがいつでも行動できるように、委員長はキアナちゃんやリス・ショーさんと共に怪物と戦ってるわ。なるほど。その怪物たちに何か異常はありませんか？異常？で、例えば数が一気に増えたり、もしくは一気に減少したりとか。そういった様子はないみたいだよ。わかりました。ブローニャたちが待っている反撃タイミングはまだですが、何か変化があり次第、ブローニャたちは力をその中に投入しないといけません。じゃあ私たちは少し休んだ方がいいんじゃない？あ、指揮のリツシャさん。ブローニャお姉ちゃんとの連携はうまくいっていますか？当然だよ、私は。って、やめて。連携って何？私が指揮してるの。彼女と、それからあなたたちを。監視という行為から言えば、この組み合わせによる効果は予想よりもいいものでした。もちろんその分、疲労するという点も嘘ではありませんが。そんな小さな体で、キアナを見習って1日4食にハンバーガーを2つ追加した方がいいんじゃない？とにかくブローニャちゃんが処理装置で、指揮の律者が駆動装置を担当するっていう組み合わせは、確かに成婚計画を監視する能力を大幅に引き上げられるわね。アインシュタイン博士のおかげです。旋回一条が最大効率で動作している中、キアナの力を温存しなければならない時に、成婚計画の意識空間の特性を利用してこんなにユニークな探査方法を考え出すなんて、博士は本当にすごいです。ただ残念なことに、今のところはまだ成果がありません。こういう時はデュランダルさんやテレサ学園長を信じて待つしかないのかな。ネゲントロピー側に連絡した方がいいかしら。博士たちは今終焉関連のものの準備をしてると思うけど。いえ、おそらく現状を変えることに対しては役に立たないでしょう。彼女たちの準備の邪魔をするより、委員長たちと担当を交換した方がいいかと思います。もしかしたら結果から見ると、様子見と決めたブローニャと指揮の律者が戦機を見誤っていた可能性がありますから。はい。いえ、
あなたのせいではありません。四季の律者は最強の実力者として中央に残り、実力を温存しながら本当のタイミングを待っていてください。へん、いいでしょ。力仕事がしたいなら勝手にどうぞ。ゼレ、メイ姉さん、行きませんか。体を動かして気分転換しましょう。うん。ベストタイミングです。弱点確認、デフォルトモジュール起動。せっふっふっせっふっふっとっとっやっふっふっせっはっやっ。重装を避け、火力援護起動。ベストタイミングです。重装を避け、火力援護起動。重装を避け、永久。これは学園長とチークフリートさんが遭遇した巨樹の残骸ですね。実際接触してみて初めて分かりました。一部の面で他のタイプと真逆のあり方をしてるんですね。起動状態確認。エネルギー解放、全エリア崩壊。移行します。搭載武装ファイヤー。ねえ、私たちちょっと遅かったかな。問題ありません。ちょうど体を動かそうと思っていたところです。ブローニャ、観測はもう終わったの？はい、ですが成婚計画は不変をもって万変に応ずることにしたようで、目標としてたほころびの観測はできませんでした。しかし偶然にも先ほどの戦いでふと気づきました。成婚計画のメインネットワークにとって星の目次という名前は作業場所のことではなく作業の結果なのかもしれないと。うん、その話ちょっと理解しにくいな。すみません、表現を変えましょう。例えばブローニャたちが以前入ったあの小さな漁師の海のように、この怪物たちには不自然な痕跡があります。奴らは単なる虚数の造物ではなく、とある明確な作業のために作られた道具です。そしてメイ博士はこう言いました。成婚計画の本質は世界の編纂。奴らがセイフレイヤを攻撃し続けたことから見ると、
その作業の具体的な性質も分かりやすいものだと思います。成婚計画が空間の繰り込みをうまく終わらせられるようにサポートしてるってこと？はい。ですから奴らは虚数の造物というより成婚計画の組班作業員といった方が適切かと。そしていわゆる星の目次はその組班作業員たちにとって自慢の傑作なんでしょう。なのでブローニャたちが別の作戦へと切り替えた場合、目次やメインネットワークを飛ばして直接奴らを生み出している存在を狙うしかありません。それはそうだけど、具体的にどうすればいいの？敵たちが送ってくれた資源をうまく利用すればいいんです。例えばブローニャたちが倒した弱い怪物たちは数だけで編纂を行えるわけじゃありません。奴らはあくまで針や糸なんです。そうなると本物の編纂者はブローニャたちが見た巨樹の残骸のような規則に影響を与えられる虚数の造物である可能性が高いでしょう。まさかプロメテウスがあの時に言ってた巨樹の残骸実存主義とかのこと？その可能性は高いと思います。ではそれを利用すれば世界に繰り込みを行う能力が相手にある以上、デュランダルさんや学園長のようにその敵たちを利用することもできますよね。理論上は可能だと思います。ですがヨルムンガンドが奴らを操っている方法は終焉を避けて単独で成立するものではない可能性があります。それから役割分担の面から考えれば起源のビーコンの使い方を探すことこそがブローニャたちの最優先課題です。そしてビーコンが現実世界で圏外状態になってしまうのなら伝説の終焉の眉に近づけるしかないというのがテスラ博士の考えで、それが私たちが成婚計画のほころびを探しハッキングしようとしている理由でもあるわね。私たちが触れられるものという基準から考えれば成婚計画は唯一終焉の眉と関係がある存在ですから。はい。話を戻すと普遍を保つ成婚計画のメカニズムを利用し怪物たちの上の存在を探すことでそのシステムを成婚計画のほころびにすることができるかもしれません。じゃあ私たちは何を準備すればいいの？今までの観測と大して変わりませんがより焦点を定める必要があります。大丈夫です。そんなに難しいことではありませんから。タイミングです。もう少しあなたたちのデータを収集することができそうですね。力を受け入れなさい。アサルト火力維持。星が砕けついたのを見たことはありますか？
重装ウサギ永久配置。セドドド重装ウサギ火力援護起動。えい。や。火力援護起動。ふっと、やっ、コアポレーションモデル、ベストタイミングです。ジョーとジークフリートさんが遭遇した巨樹の残骸ですね。実際接触してみて初めて分かりました。一部の面で他のタイプと真逆のあり方をしてるんですね。安全装置解除します。少しあなたたちのデータを収集することができそうですね。戻ったの？何？私がいないと何もできないのかな？ええ、ブローニャもその点に気づきました。
やめて。あなたたちがゴマをすると大体ろくなことがない。みんな揃っていますし、もう一度作戦計画を確認しましょう。このまま受け身の状態で成婚計画のメインネットワークのほころびを観測するより、観測能力を戦闘能力にし、それを一時的に引き裂く方がいいと思います。引き裂く？はい。全力を出せば意識の海で一時的に自分だけの空間を開拓することができます。安全にビーコンが本当のバックドアを探せるようにするんです。でもそうすると私たちの観測も気づかれるはずよ。しかしそれはあくまで一時的です。その隙にほころびを探すのが目的とはいえ、成婚計画が反撃してきた場合、相手が全力でこちらを狙えば、デュランダルさんたちの状況とは違い、立者であるブローニャたちは受け身の状態になる可能性が高いと思います。その瞬間をなるべく先延ばしできるようにしますが、その前にメイ姉さん、バックドアを見つけたとしても、それから何かを発見したとしても、必ず撤退のタイミングを見極めて比較的安定しているセーフレイヤーに戻ってください。それって成婚計画が反応した場合、私はもう一度飲み込まれるかもしれないってこと？はい。それと前と同じように限界まで成婚計画の解析を行うためには、精神面で四季の立者のサポートも必要です。ふん。そしてメイ姉さんはブローニャと共に成婚計画の深部に侵入しますので、準備をしておいてください。ビーコンに変化があり次第、一気に本当のバックドアを見つけ出し、中にある力を掘り出しましょう。ええ。そしてキアナは空の立者の権能でこれから引き裂く意識空間を一時的に閉ざしてください。最も安全な撤退ルートのみを確保するんです。これでもう少し時間稼ぎができるはずです。行動が任せて。でも本当にもう少し準備しなくていいの？大丈夫です。断りの立者は触れたばかりの物事に対して独自の記憶力を有しています。他の準備作業よりそれをうまく利用することの方が大切です。虚数の造物のロジックを復刻させることで、ブローニャはみんなのために世界を再定義します。なるほど、これが成婚計画が作った世界ですね。星の目ブローニャちゃん、今は全てが正常だって思ってもいいかしら？
星の目次。やはりこういう雰囲気なんですね。もちろんです。ただ少し力を出しすぎたせいか、相手の中枢に近い場所にいます。戦いの準備をした方がいい。そういうことね。はい。でもここまで来たのに、メイ姉さんのビーコンは反応なしのままのようですね。ええ、だから力を出しすぎというより、むしろあと一歩足りないってところかしら。じゃあメイ先輩にはやっぱり最高のパートナーが必要だよね。キアナちゃん？ちょっとしたサプライズかな。私が一緒に行動することで最も安全な撤退ルートが出来上がるんだよ。そうすれば空間の道をより狭くできるし、万が一予想外のことがあっても、私があらかじめ空の律者の全力を出せば全て解決できるから。でも全体的に考えれば、キアナはこの段階で全力を出さない方がいいと思います。それはブローニャ次第かな。さて、じゃれ合いもここまでにしましょう。さっきも言ったように、この悪戦はすでに一触即発の状態よ。みんな準備しておいてください。世界の目次を編纂するなら、プロメテウスですら対応が難しい存在もこの近くにいるかもしれません。これって前哨戦ってことかしら。相手は少し恥ずかしがってるみたいだね。いや、搭載武装ファイヤー、重装を下げ、火力援護機能、武装再構築、手動操作開始。リチャージ、ワン、ツー、ファイヤー。予備エネルギー、起動。来ます。採掘することになるかもしれません。反応検査。一掃します。なるべく敵を消滅させず無力化しましょう。コアポレーションモデル、ベストタイミング。雷電の攻撃、早く。やけどに注意してね。やっ、敵か。審判の敵は来た。甘いアレクション出航します。解析結果によると、戦闘は始まったばかりです。アサルト、火力維持、
重装作業、永久配置、えい、や、ふ、や、ふ、ふ、えい、や、は、は、や、ふ、ふ、ど、ど、や、ふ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 、や、アナイアレーション施行します。コアポレーションモデル雷電の攻撃、早く！よりも構造が複雑ですから、もう少し時間が必要です。火力連携、コーチ。リチャージ、ワン、ツー、ファイヤー。星が砕けついたのを見たことはありますか？エネルギー回復、全エリア放火、火力連携構築、軌道状態確認、反応検査実装します。星が砕け散るのを見たことはありますか？安全装置解析完了。キアナ、メイ姉さん、着地の準備をしてください。ブローニャがとどめを刺します。起動。そのセリフを待ってたよ。真理の名を持つ過去を超えます。引力工事、疑似ブラックホール。これで終わったのかな。はい、今までの造物と同じようにしばらく敵の性質を利用できるようになりました。ですがブローニャたちが予想してたよりも厄介なことになっているかもしれません。どうしたの？厳密に言うと、こいつは量子の鍵に類似した結合のメカニズムを持っています。そのせいで断りの律者はその一つの瞬間しか模倣できません。つまりこれ以上深入りするとメイ姉さんは一方通行の道に入ることになります。待てブローニャ、その場合メイ先輩はどうやってここに戻るの？ここには戻れません。バックドアが完全な未知数であることを考慮すると、今回キアナのお父さんを助けた時の行動をもう一度行う必要があるかもしれません。もしくは最悪の場合、
デュランダルさんと学園長が世界の奪還の途中でメイ姉さんの行方を偶然発見するのを待つしかないかもしれません。とにかくブローニャも解析が完了した後にそれを知りました。ブローニャたちが手に入れることができるのは絶対に安全な時間ではなく、バックドアに出入りする時間のみです。メイ先輩はどう思う？私はこれは私の責任というより使命だと思うの。英傑の刻印を受け継いだ私にとって今回の目的は権能に触れることだけじゃない。それに私はキアナちゃんのことを信じてるし、ブローニャちゃんのことも信じてる。今まで私たちと共に苦難を経験してきたみんなのこともね。どんな時もどこにいても。始めましょう、ブローニャちゃん。いつでも始められますが、メイ姉さん、チャンスは一度だけです。ブローニャが始めた後、唯一のハッキングタイミングを見つけてください。でないと全てがやり直しになります。もっと悪いことも起こるかもしれません。分かったわ。全てが役に立つといいけど。キアナちゃん、ブローニャちゃん、頼んだわね。うん、任せて。ではプロメテウスが話してた対応が難しいとはこういう意味だったんですね。なんとかなりそう。そうだね。こっちの状況から考えれば、メイ先輩、あまり時間をかけすぎないでね。最善を尽くすわ。行ってらっしゃい。始めましょう。出来事だと思いますが、ブローニャにはできるはずです。メイ姉さん、今です。ありがとう。エリシア。
これまで通り、ビルビーには彼女なりの考えがある。私はとっくに知ってたはずなのに。今はすべきことをしましょう。扉、こんなに離れてたの？違う。私はずっと進んでるはずなのに。どうして？違う。私は何かを間違えてしまったようね。彼女なら。じゃーん。少し君の真似をさせて。はーい。私に会いたくなった？ビルビー、ごめんなさい。こういうやり方で君にメッセージを残すことしかできなかったんだ、エリシア。君がこのメッセージを受け取った時、私たちというより君の知ってるほとんどの人たちはもういなくなっているはずだよ。でも君ならそんなに悲しまないだろうね。私たちが君のことを思い出す時も、泣くという表現じゃなかったもの。あ、こんな話をしてるけど、眉に帰った存在に人格があるとは限らないよね。でもそんなの何の妨げにもならないよ。わかってる。自分が変化させた世界の姿を見られないことが君の最大の遺憾だって。だからこそ私は君、そして私たちの後継者のためにこのバックドアを借りてきたんだ。古の楽園にいる君は別の形で願いを叶えた。私はこちら側の君にも寂しい思いをしてほしくないんだ。だからこのバックドアを通して世界に対する後継者の記憶を君と同期するようにしておくよ。これからは群星が輝くでしょう。私が今ここにいるから。これからは百花が咲くでしょう。私が離れていないから。君はちゃんとできたよ。
私に会いたくなった？いつどんな場所でもこのエリシアはあなたの。私のような律者じゃないんだから、寒い日は。今週の成果は予想以上。みんな成長し続けてるのね。真剣に毎日を過ごす。
この装甲はライデン・メイの真がそのものかもしれないわ。